ぱり山田容疑者に供述をして、どういった事件だったのかっていうのははっきりやっぱり聞きたいですね。声をかけたのとかね、はい、続いてはエンタメです。暗いムードを吹き飛ばす明るい輝くお二人です。ごめんなさい、続いてお天気でした。それで海面を選んだ。そうすると海面が一番泣きということでした。さあ、八代たちばの答えはコマーシャルの後で。でもさ、日本の刑に新しい風、3つの異なる個性が刑のイメージを変えていく。あなたを、日本を面白く。大発から間もなく。あなたは知っていますか？鏡の中の世界を。ドレスに着替えて憧れの舞踏会へ。やっと来たか、俺のプリンセス。鏡の中で検索。どんな病気になっても頼れる医療保険を作りたい。まずは生活負担が大きい重大疾患。あ、そして、まあ、共演者の皆さんも、はい、福士さんとはほぼ同じ年代ですね。あ、そうですね、一つ二つしか違わないですけど、共演は初めてなんですよ。本当にでも一つ二つしか違わないんですけど、うん、こう主演前としてるというか、本当にこう、小学部と、あの色がちょっと退化しちゃったりとか、はい、ちょっとしなしなってなったりとか、はい、あと匂いもちょっと ね、 そうですね、あまりよろしくない匂いがすると思うんですけども、まあ、お茶も同じような感じで、うん、ただお茶の場合はいい化学変化を受けるので、はい、紅茶のいい香りだったりだとか、引っ越しは3つキャンペーン中よ。はい、海立てだっこ、横だっこ、膝だっこ、ママの抱っこ気持ちいいやね。けど背中漏れが心配だ。そこで丸く切ったらムーニーエアフィット、新改良モビリールフィットギャザーで締め付けないのに背中漏れ安心が危険だもん。ふんわり二人で漏れ安心、ムーニーエアフィット。アイリのダンスの悔しが3組の個性で見事復。では問題のおさらいです。落とし物、そうだね、ワンドリンク付きで3000円ってとこだな。ねえザキ、ちょっと取りすぎじゃないですか？なことはない、自信を取り戻した天才落語家、永楽星人。永楽星なんだっけ？永楽星ライスです。の農業特別工業だ。1万円でも来たいやつはいる。そうだ、ネット販売にしようかな。で、演目は何？谷中といえば猫まんじゅう。いや、そうじゃなくてが肌を柔らかくなりますで、遺失物法というこだわった森田屋の投入。落とし物の返還を受ける者は遺失物の価格の何々を習得者に支払ってください。これもご存知の方多いと思うんですが、5% から 20% の範囲での謝礼を払ってください。で、例えば、お財布の中に10万円入ってたとしたら、その場合の謝礼は5000円のから2万円の範囲でお支払いしてくださいよというところになってます。で、一方でですね、海で発見した落とし、ね、もう褒めてくださる感じとか、いやこれ女子だったら好きになっちゃうなみたいな、本当にね言ってますね、もう3回以上おっしゃってます。いや間違いなくそうですね、だからそう言っていただいたっていうのを励みに、ちょっとそういう恋愛活動頑張りたいと思います。福士さんに言っていただきました。でもその福士さんが実はこうえなりさんと一緒に共演して、新たにえなりさん発見した、ウーロン茶といえば中華料理っていうね、しますね。来ていただいている方は後でご説明します。で、漂流するものが木材以外の場合には価格の10分の1と増えます。ですから木材